ホイレーム、中国の EV メーカー BYD って知ってるか？知ってるわよ。テスラ超えたとか言われてる会社でしょ？そうだ、販売台数世界一って大々的にニュースになったよな。すごいじゃない。中国のものづくりもここまで来たのね。ところがな、その世界一にとんでもないからくりがあったんだぜ。からくり？どういうこと？補助金1兆円、異常なダンピング、そして粉飾まがいの販売台数。それって詐欺じゃないの？今日はな、販売台数世界一の裏側を全部暴いていくぜ。まず BYD のビジネスモデルの革新から話すぜ。聞かせて。中国政府は EV 産業に莫大な補助金を出してきた。それは知ってるわ。環境政策の一環でしょ？表向きはな、だが実態は国家ぐるみのダンピングだぜ。BYD は1台売るごとに約50万円の補助金を受け取っていた。50万円？1台につき？しかもそれだけじゃない。地方政府からの土地無償提供、電気代の優遇、税金の減免、ありとあらゆる優遇策だ。つまり、実力じゃなくて補助金で安く売ってただけってこと？その通りだぜ。BYD の利益率は 2% 程度しかない。そしてここからが本題だ。世界がこのからくりに気づき始めた。どうやって？ EU 欧州委員会が2025年に中国製 EV への追加関税を発動したんだ。関税ってどれくらい？ BYD には 17.4% の追加関税だぜ。既存の 10% に上乗せだ。合計 27% 以上？それじゃ価格競争力なくなるじゃない。まさにそれが狙いだ。補助金で不当に安い車を締め出すためだぜ。当然よね。自国の自動車産業を守らなきゃ。アメリカはもっと過激だぜ。どういうこと？中国製 EV に 100% の関税をかけたんだ。100%？ 価格が倍になるってこと？そうだ。しかも理由は補助金だけじゃない。BYD の車に搭載されたカメラや GPS が安全保障上の脅威だとされた。スパイウェアみたいなもの？怖すぎるでしょ。実際に BYD の車がユーザーの位置情報を中国に送信していたという報告もある。それ完全にアウトじゃない。さらに品質問題も深刻だぜ。品質？世界一売れてるのに？タイで納車された BYD の EV が走行中に突然発火した事故があった。走ってる最中に燃えたの？しかも1件じゃない。タイだけで複数件報告されている。ブラジルでも同様の発火事故が相次いだ。それ、リコールとかしてないの？対応が遅いと批判されている。現地ディーラーとの連携もボロボロだ。ここで販売台数世界一のからくりを暴くぜ。待ってました。あの数字の何がおかしいの？ BYD が発表する販売台数には PHEV が含まれている。PHEV？ プラグインハイブリッドのこと？そうだ。エンジンも積んでる PHEV を EV としてカウントしてるんだぜ。それってずるくない？純粋な EV じゃないでしょ。テスラは純粋な BEV だけだ。比較すること自体がおかしい。なるほど。数字のマジックってやつね。そしてもっとヤバいのが EV 墓場だぜ。EV 墓場？何それ？中国各地に新車のまま放置された EV が何千台も積み上がっている。新車なのに捨てられてるの？補助金目当てで作った範囲が売れないんだ。レンタカー会社が補助金をもらうためだけに大量購入して放置するケースもある。それ完全に税金の無駄遣いじゃない。中国の納税者の金が野ざらしの EV に変わってるわけだぜ。財務面もかなり危険な状態だ。売り上げは伸びてるんじゃないの？売り上げは伸びてるが利益がほとんど出ていない。2025年の営業利益率はわずか 2.1%、トヨタの 8% と比べてみろ。4分の1以下。それで大丈夫なの？補助金が減ったら一発で赤字転落するレベルだぜ。つまり、補助金なしでは生きられない体質ってことね。そして2026年、世界中で BYD 包囲網が完成しつつある。包囲網？そんなに追い詰められてるの？まとめるぜ。EU 関税 27%、アメリカ関税 100%、トルコは 40% の追加関税、カナダも 100% 関税を検討中だ。どこにも逃げ場がないじゃない。インドも中国製 EV の輸入を事実上禁止している。インドまで？味方がいないのね。しかも BYD 社内でも異変が起きている。社内で何があったの？大規模なリストラが始まったんだ。2026年に入って数千人規模だ。世界一の会社がリストラ？矛盾してるでしょ。世界一の看板を維持するためにコストカットしてるんだぜ。しかも過酷な労働環境も問題になっている。どういうこと？月100時間超の残業、労災隠し、
従業員の自殺も報じられている。ひどすぎるでしょ。それで世界一なんて言えるの？ここからは BYD 倒産が現実味を帯びてきた背景だぜ。本当に倒産するの？あの BYD が？中国経済全体が不動産バブルの崩壊で大打撃を受けている。消費者の購買力が落ちて、国内の EV 需要も頭打ちだ。じゃあ国内でも売れなくなってるってこと？価格競争が激化して、中国の EV メーカー同士で潰し合意が始まっている。2025年だけで30社以上の EV スタートアップが倒産した。30社以上？生き残れるの？そして最大の危機が補助金カットだぜ。補助金が減るの？中国政府の財政が悪化して EV 補助金を大幅に削減する方針が出た。2026年から EV 購入補助金は段階的に廃止される予定だ。それは BYD にとって死活問題でしょ。補助金なしの BYD の車はトヨタのハイブリッドより割高になるんだ。じゃあ誰が買うのよ。それがまさに問題なんだぜ。環境面でも大きな問題がある。 EV なのに環境問題？ BYD のリン酸鉄リチウム電池、リサイクル耐性がほぼゼロだ。使用済みバッテリーが不法投棄されて土壌汚染を引き起こしている。環境に優しいはずの EV が環境を破壊してるの？しかもバッテリーの寿命は5年から8年。大量の廃棄物が出始めている。それ、ちゃんと処理できるの？処理コストが莫大で、誰も引き受けたがらないのが現状だぜ。一方で日本メーカーの戦略を見てみろ。日本はどうしてるの？トヨタは最初から EV 一辺倒を避けてハイブリッドを主力にしていた。結果的にこの判断が正しかったことが証明されつつある。さすがトヨタね。先を見てたのね。2026年、世界のハイブリッド車販売は前年比 35% 増だぜ。EV じゃなくてハイブリッドが伸びてるの？充電インフラの問題、航続距離の不安、寒冷地での性能低下、消費者が EV の現実に気づき始めたんだ。なるほど。現実的な選択ってことね。そして BYD の株価だ。2026年に入って 30% 以上下落している。30%？ 投資家も逃げ出してるのね。ウォーレン・バフェットが全株売却したのは有名な話だろ。あのバフェットが？それって完全に見切りをつけたってことでしょ。投資の神様が逃げた会社に未来があると思うか？思えないわ。正直ね。さらに海外市場でもトラブルが相次いでいる。まだあるの？タイではアフターサービスの悪さに消費者が激怒している。部品が届かない。修理に3ヶ月待ち。ディーラーが突然閉店。売りっぱなしってこと？最悪じゃない。ブラジルでは集団訴訟も起きている。品質保証の不履行でな。世界中から訴えられてるのね。最後にまとめるぜ。BYD の世界一は補助金1兆円で作られた砂上の楼閣だった。世界中の関税で市場を失い、補助金カットで利益が消える。結局、実力がなかったってことなのね。これは中国の国策企業すべてに当てはまる教訓だぜ。補助金付けのビジネスモデルはいずれ必ず崩壊する。日本の自動車メーカーには頑張ってほしいわね。ああ、地道に技術を磨いてきた会社が最後に勝つんだ。この動画が面白かったらチャンネル登録よろしくだぜ。高評価もお願いね。次の動画でまた会いましょう。